Salut tout le monde, c'est Atto, bienvenue dans cette nouvelle session Yakuza sur la chaîne. Et oui, on reprend de plus belle et je vous ai laissé sur un cliffhanger un peu sale, donc on va vraiment genre faire une intro très courte. Bon moment cinéma à vous, posez-vous tranquillement, mettez ça en plein écran. Je vais de mon côté enlever ma caméra et on va juste profiter de tout ce grand instant de narration qui sera sans doute arrosé de fanservice et de réponses vis-à-vis de tous les enjeux qu'on a autour de Arakawa et Ichiban. C'est parti.座ってくれ、イチ。よかったら、そちらの皆さんも。それじゃ、失礼します。会長はじめ、真島も冴島も、こちらのお三方は長いこと姿を隠していた。2年前の、カムロ町産経作戦以来ずっとな。今この部屋にいることを知ってるのも俺とお前たちだけだ。カムロ町の産経作戦って若が始めた浄化作戦でしたよね。ああ、お前も知ってるだろうが、あれが成功した陰には東条会の内部情報があった。知事になった正人にこの情報を漏らしていたって噂は聞いてるだろう。情報を漏らしていたのはこの俺だ。六代目が何も言わねえとこ見ると何か裏があるんですよね。あるんでしょ六代目。おい、イジ。いいんだ、俺からきちんと話す。荒川の親分は東条会を裏切ったわけじゃない。東条会の内部情報を漏らしたのは俺の了解を取った上でだった。え、俺が頼んで荒川さんには欲深い非情な裏切り者を演じてもらったんだ。そしてそれが結果的にお前を銃で撃たせることにもなってしまった。荒川の親分を責めるんじゃない。説明はそれで終わりじゃないですよね。そこまで言ってくれたってことは全部話してもらえると思っていいんですね、六代目。ここまで押しかけてこられちゃもう逃げられないからな。いいですよね、荒川さん。来た甲斐があったな、一番よ。事の始まりは正人が青木亮として都知事にまでなった時だった。あいつはカムロ町産経作戦で東条会を潰すための内部情報を荒川組によこすように言ってきた。もし断れば暴対法をどうにでも使って組が潰れるまで何度でも俺を逮捕させると脅しをかけてな。若が親さんにそんなこと。ああ、そして俺が困っていたところに沢城が提案してきた。正人の要求を飲むことで荒川組の存続に目こぼししてもらう取引をすべきとな。正人に従えば組を追い込むような真似まではしないはずだと。沢城は正人を俺よりも甘やかしちまうところがある。だが俺は即断しなかった。いや、できなかった。筋の通った話じゃねえからな。だから正人から頼まれた話をありのまま六代目のお耳に入れることにした。もし俺が正人の頼みを断ったとして正人はおそらく他の組に同じ脅しをかける。そしていずれは東条会の他の誰かが組織を裏切るはずだ。そいつを見過ごす気にはなれなかった。それにこちらの会長は正人とは世代も近い。若い人間の考えることは若い人間に相談するのが正しいんじゃねえかって考えたんだ。実の親子の縁ってのは抜きにしてな。六代目もじじい殺しやな。そのじじいの中にはお前も入っとるで。
兄弟。もし登場会の情報を引き渡さなければ、荒川さんは何らかの難癖をつけられて逮捕されてたろう。暴対法は解釈の仕方次第で、ヤクザをどうにでもできる法律だ。結局、政治家や警察の一部官僚が都合のいいように暴対法を使って極道を好きに動かせるのが現状なら、今の極道のあり方には何の価値もない。いずれ大門を掲げることはむしろ連中の奴隷であることの証ってことになる。登場会の大門が奴隷の証？ふん、言い過ぎたか。だが今の流れが行き着く先はそこだ。そして実際にそうやって刑務所に送られていた男がいたな。警察の嫌がらせに逆らった下っ端組員の使用者責任を問われて刑務所に行った男、それが近江連合若頭渡瀬勝。日本最大の極道組織を動かす事実上のトップだよ。明日出所し次第この近江連合本部へやってくる。その時を迎えるために今まで俺たちは姿を消してきた。渡瀬の出所を待ってたって、何をする気なんですか、あんたらは。まさか渡瀬っての襲うとでも言うのか。そんなことをして何になる。はい、確かに。じゃあ何を。日本の二大極道組織近江連合と東条会を解散させる。その届けを出すと渡瀬に宣言してもらう。はあ、解散宣言。近江と東条会が。渡瀬も俺と同じ考えを持っている。無所の中で心変わりさえしてなきゃな。解散って、そんな真似されたら現役の極道が黙ってねえんじゃ。ああ、明日はここで何が起きるか誰にもはっきりした予想は立ちゃしねえ。だから一人でも多くの味方がいるんだよ。それも絶対に信用できる味方がな。店がそう言ってなかったか、一番。あ、なるほど、昨夜はそれでおやっさんと話ができたってわけですか。ったくもう、俺が手回すの待ってくれりゃスムーズにいったのに。俺の性格は知ってんだろう。待たせたおめえが悪いんだ。真島さんや西島さんとやり合っちまうなんて、話聞いた時はもう生きた心地がしませんでしたよ。俺他に失礼はなかったでしょうね。うるせえな、余計なお世話だ。おめえには関係ねえだろ。とにかく今日はこれから渡瀬の頭が出所して本部に来ます。おやっさんも登場会のあの人たちもこの日のために長いこと耐え忍んできました。あとはもう手はず通りに動くだけなんで。手はず通りにか。これからやることがおやっさんの信じる正解だって言うんなら俺もそいつについてくさ。兄貴、今日これから起きることにおやっさんも命がけでやってきたんです。そして俺たちには今一人でも多くの味方が必要です。兄貴、本当に力を貸してもらえますか。まだそんなこと言ってんのか。もう俺の腹は決まってる。偉人町の仲間たちもやる気満々だ。どうせここまで来たんならしっかり祭りに参加するってな。そこまで乗り気で言ったわけじゃねえけど、一番が言うなら俺らも付き合うだけさ。じゃあ準備ができたらタクシーで本部にお越しください。俺が出迎えしますんで中にはすんなり入れます。それじゃあまた後ほど。おい、一番、c'est ce qu'elle dit à Kawa est vrai。On doit s'attendre au pire pour demain. Quand on sera au QG de l'Alliance, on pourra plus faire machine arrière. Tu es sûr d'être prêt pour ça ? Non ! Du coup, on le récupère en... Non ! Trop bien ! D'accord. Mais alors là...
Ah non, d'accord, c'est juste qu'il fait jour maintenant. Ok. Là, je suis reparti pour un truc ultra vénère ou quoi, là? Comment ça va se passer? Ok, bon, on va voir. Attendez, peut-être faire une petite save quand même. La sauvegarde de sécu. Donc là, on est reparti pour un tour, ça va encore être super long, j'ai l'impression. C'est pas grave. En route! あいつ名前なんだっけ？天道だ。近江の頭補佐だな。あいつどっかで見たんだよな。どこで？ごちゃごちゃ抜かすな。どないだっとるんや。なんで踊れがここにおる？どないして入り込みよった？天道、そいつら通してやってくれ。俺の客だ。客でっか。せやけど大工、確かこいつは俺の銃弾を真っ向から胸で受けてくれた男でね。今日は頭の出所祝いに時刻から駆けつけてくれたんだ。ほう、そいつは感心でさ。ほな、もしこいつが何か問題を起こした場合は、あんたがきっちりケツ持ってくれるっちゅうわけですな。受け合おうよ。今日は何が起きるんや？楽しみにさせてもらうで。期待していいぜ。何しろ近江連合がひっくり返るような騒ぎが起きるんだ。何？偉人町でしたこと、今度はあんたらがされる側だぜ。思い出した。あれは元スーパーヘビー級のボクサーだ。挑戦者からの八百長に乗って結局支払いを渋った連中を殴り殺したっていう野郎だ。おお、あったな、そんな事件。あいつがそうだったのか。いいか、カムロ町に送り込まれた近江連合の幹部は全体の約半数。蒼天堀に残ったいわゆる由緒正しい幹部たちは全員本部のホールに渡瀬の出所を祝いに来る。その時渡瀬は懐に書状を用意しているはずだ。わずかな人数で私たち関西近江連合が立ち上げられたのは100年以上前になります。創世期には敵対する組織との抗争も引き起こし、多くの人命が失われた歴史もあります。地域住民の皆様におかれては我々に対して恐怖感、威圧感を抱かれた方々も多く、誠に申し訳ございませんでした。
つきましては現会長および組若頭渡瀬勝の連名により本日をもって関西近江連合を解散いたします。う、嘘やろ。大阪府警本部長殿、どないなってますやん頭、何言うとるやん。東条会六代目堂島大吾だ。東条会？なんでそんなんがここにいる。東条会も近江連合と同じく本日をもって正式に解散する。俺と渡瀬さんは互いに今回の組織解散の見届け人だ。このことは病床にある近江連合会長並びに若頭代行荒川真澄も了承している。アホ抜かせ、これはやるかい。ボケ、ミツがそう言ってなかったか一番。思い出したか。ええ、でもまさか東条会と近江連合の同時解散なんて。ああもちろん、それがトップの決断だとしても組員の多くが反対する。結局頭がすげ替えられただけで新たな鳩目争いのドンパチが起きることにもなりかねねえ。だから根回しする時間が必要だった。根回しってそんなの誰がどうやってやるんです。それを六代目が絵を描いてくださったんだ。正確には俺と渡瀬がな。渡瀬も俺と同じく極道の未来に憂いと疑問を持っていた者同士だ。そして同時解散という結論を互いに出した時、問題となったのは日本最大の極道組織近江連合をどうやって穏便に解散させるか、その一点だった。真っ当に直参幹部を集めて相談したところで受け入れられるわけがない。しかも神室町参詣作戦と前後して大阪では渡瀬が刑務所に入ることになり、トップ不在の状態になっていた。下手に動くとクーデターも起こりかねない。ですよね。そして考えたことは参詣作戦を逆手に取ることだった。逆手に取る。それには二つやるべきことがあった。一つは参詣作戦を成功させることだ。成功させる。そのために荒川さんには東条会の情報をあえて漏らしてもらい、神室町から東条会を追い出す流れを助長してもらった。そしてその参詣作戦はあっさりと成功する。まあ青木は自分の手柄に思わせたつもりだったろうが、真実は我々がそれに乗ってやったまでということだ。なるほど。そして俺が六代目に頼まれた二つ目とは、欲深く非情な東条会の裏切り者という立場を死んでも演じ続けること。そして東条会が消えた神室町に近江の連中を引き込むことだった。荒川さんは見事に蒼天堀で巨大になりすぎた近江連合の力を半減させることをやってのけた。そのおかげで今この蒼天堀にいるのは神室町に半数以上の兵隊を持っていかれた近江連合ってことだ。じゃあおやっさんの狙いはまさに今この状況を作るため。そして期限も間に合わせてくれた。渡瀬の出所日、同時解散宣言の日に。今日のために念入りに研いできたんやで。
最初の餌食になるのは誰なんや。やっぱ登場界伝説の幹部は一味ちげえな。感心してる場合かよ。こいつらが全員近江の幹部か。神室町に半分行かせてもこんなにいるんじゃねえかよ。そんな嬉しそうな声あげんなって。嬉しかねえよ。わしらはこれから大阪府警に解散届を出しに行く。文句が出るのは百も承知や。せやけどな、踊らも極道やったら力ずくで止めてみろや。なるほど、そういうことやったんですが、荒川は天道来ないな。喧嘩一生に一度きりや。そしたらとことん楽しめる方につかな。おもろないわな。お前も裏切るんか天道。味方になると頼もしいね。それでも全然手が足んねえって。だから俺らまで駆り出されたんだろう。ここで俺の都政も終わりだな。でもそれを一世一代の大喧嘩で締めくくれるわけだ。伝説の極道たちと一緒によ。くそ、血がたぎるってもんじゃねえか。Ah, ça y est, c'était l'intro de Smash Bros, quoi. Waouh. En vrai, c'est trop classe, hein. Ça donne vraiment une espèce de grosse montée en puissance bien bien cool, là, qui n'est pas du tout pour me déplaire. Alors, on va commencer par un petit tir divin. Faut attaquer celui du milieu. Pour ceux qui connaissent pas, en gros, ça tire dans tous les sens et ça fait très très mal comme ça. Voilà. Après, du côté de ce perso-là. Alors, normalement, on a toujours le bombardement de fléchette qui fait pas mal de dégâts. Ouais, alors on va faire ça. Au moins, ça va régler quelques questions déjà. Boum. Donc ça en tue 3 au pif. Enfin ça en tue. Et là évidemment, bah comme d'hab, de toute façon on a l'attaque satellite. Bon, en tout cas trop bien là ce qui est en train de se passer dans l'histoire. Et c'est vrai que ce jeu nous emmène tellement loin en fait. Quand tu vois les enjeux de départ et quand tu vois sur quoi il se termine, je trouve qu'en termes de narration c'est vraiment une espèce de démonstration de maîtrise de ce qu'il est possible de faire. Je trouve ça assez bluffant à chaque fois, hein. Dans Judgment déjà c'était ça, hein. C'est que le propos de départ par rapport au propos de fin change beaucoup. Mince, j'aurais dû faire autre chose, bon c'est pas grave. Je sais plus s'il était faible à ça. On va voir. Non, résistance, c'est dommage. Je crois que vous l'avez pas vu celle-là. Elle est merveilleuse. Elle est grave merveilleuse. Et elle fait mal. Résistance encore une fois, décidément. Allez, ça on connaît aussi. Bah décidément. Quelle résistance. Alors qu'un bon coup de poil. Ah bah non, pour pas. Ouais. Allez. Ah bah voilà, enfin. Ah. Yes, c'est parti. Oui, c'est vrai qu'on a les nouvelles invoques. On pourra s'en servir plus tard du coup, parce que là j'ai quasiment fini. Mais oui, c'est vrai qu'on a... On a les autres qui vont nous aider maintenant. Allez. Voilà, c'est bon. Alors est-ce que c'est la fin du combat? Je pense que oui. Yes. Allez, c'est parti. Suite. ってきよったな、道島の竜が。ファンサービスの術。
あんたが見つけたのか、あの人。あの人？何を言うとるんや。そいつは臨時雇いのただの用心棒や。名前も知らんで。こっちは任せろ。お前ら前だけ見てりゃいい。後ろは俺が死んでも守る。誰だか死ねんが美味しいとこ持っていけやる。よっしゃ、おかわりといこうか。まだまだ食い足りねえぞこら。Classe, oh, c'était tellement tellement classe, franchement ça défonce. Putain mais vas-y, mais faut un duel, moi je veux qu'on se tabasse là. On a eu le boss avec les autres, on veut le boss de celui-là aussi. Par contre, est-ce que je vais réussir à faire mon truc? Attends, alors tire divin, c'est parti. Ah, puis la mise en scène et tout, c'est incroyable. Vraiment, ils sont trop forts, ils sont vraiment trop forts. Allez, pour la joie du fanservice. Oh la vache! Oh mais je crois que c'est la ciné la plus incroyable qu'on ait vue dans les invoques. Oh la vache! Oh le massacre! Incroyable! これで全部け、やったぜ。じゃあな、カスガ。一つ借りとくぜ。よう、イチ。大家さん、すみません。体のやつが言うこと聞かなくて。寝たままで構わねえよ。お前のおかげだ、イチ。お前が仲間連れてきてくれなきゃ危ねえとこだった。いえ、仲間のおかげっすよ。そうか、いい仲間を持ったな。うん、いいことだ。おやっさん、今まで本当によく生きててくれたな、イジ。おやさん。C'est tellement étrange cette séquence dernière minute là. Je sentais le rajout scénaristique à la dernière minute, effectivement. Par contre, trop ouf le moment avec Arakawa. Nanda sore?
あんたが六代目をずっとかくまってたって？イエスね、さっきからそう言ってる。オーケー？言ってる意味がわかんねえよ。ま、必要以上に金があるといろんな方面につてができるもんでね。六代目の大悟くんとは親しくさせてもらってたってわけ。とは言ってもドライな関係ではいたいんだけどさ、カムロ町産経作戦の時に助けがいるって頭下げられちゃってね。じゃあ真島さんや西島さんも？もちろん。伝説の極道たちつっても案外気さくなもんだったよ。俺んとこにいる間はさ。ところがそんな彼らを奇遇にも別口で会った一番が助けることになるなんてね。助けるなんて、俺らは大したことしてねえって。まあ親さんたちに胸借りて無我夢中で喧嘩を楽しませてもらってただけだ。一世一代の喧嘩をな。おお、一番くんは親さん大好きだよね。おお、今日は二人で会うんだ。デートってとこだね。おお、デート？今度その話を聞かせてね。ああ、たっぷりのろけてやるから覚悟しとけ。そっちが先役だったのに悪いな、一。星野会長とはもう40年ぶりだよ。そんなのから誘われちゃ断れねえからな。いや、だからもういいですって。相手が平安楼の北京ダックじゃ俺に勝ち目はねえし、そもそも俺なんかがおやっさん飯に誘うのが身の程をわきまえてなかったっつうか。バカ野郎、俺はこの年で何の肩書きもなくなったただのジジイだぜ。飯食う相手に身の程もクソもねえ。近江連合の解散届が出されて蘇天堀は落ち着いているんですか？まだみんな戸惑ってるみてえだな。近江の組員たちも町の肩書きの皆さんも。100年続いてたもんが急になくなっちまったんだ。それも当然だろ。近江の跳ねっ返りが暴れたりはあってもたかが知れてるだろうな。解散届をあれだけの大人数で止められなかった言い方は悪いが、奴らのメンツは今回の一件で丸潰れ。そんなのが今さら騒ぎ立てたところで恥の上塗りだ。そこまで見越しての計画だったんですか？いや、やれることをやった結果ってだけの話だ。先を見越すだなんだってそんな余裕俺にはなかった。ところがそんな風には見えねえから、おやっさんは役者なんすよね。蒼天堀の一件でマサトは怒ってるだろうな。怒り狂ってるはずだ。何の相談もなく、あいつが後ろ盾にしていた近江連合を解散させたんだからな。あいつの癇癪だけは俺も昔から弱らされたもんだ。はあ、いくつになってもそういうもんは変われねえもんなのかね。親子ですからね。だがそうのんきなことも言ってやられねえ。え？六代目は私は、あいつが都知事になる前からヤクザ組織の解体を考えてた。むしろ、マサトが俺に東上会を売るように迫ったことで、その計画が早まったって見方もある。マサトは、自分の権力が膨れ上がる味を知っちまった。いい加減。それがでかくなりすぎる前に止めてやらねえと、あいつは身を滅ぼす。きっと手にしたものすべてを失ってしま
そんなあいつの姿を俺は見たくねえ。さあそろそろ行くか。おやさん。ん？さっき何の肩書きもなくなったって言ってましたよね。じゃあこの先大家さんはどうする気なんですか。これから何を。六代目や私たちは組織を解体した後やっぱり極道でいることしかできねえって人間が山ほど出ると思ってる。実際にはそうだ。そういう行き場のない奴らのためにいずれ何かしら合法的な受け皿を作りたいと言ってた。その時期が来たら俺もそれを手伝ってみたい。なるほど。じゃあ体は空いてるんですね。ああ。何して時間潰していいか分からねえ。定年迎えたサラリーマンってなこういう気持ちなのかね。また俺をおやっさんの子分にしてくれますか。イシ、おめえ、俺はおやっさんの子分でいる自分が一番好きなんですよ。16の年に命助けてもらって以来ずっとです。俺はお前をマサトの代わりに無所に生かしたんだぜ。18年もだ。組のためだと嘘までついて。でも納得して入ったんですから。その上出所してきたお前を俺は銃で撃った。でも助かると見込んでのことですもんね。いや、お前が生きて戻ってきたのは全部お前自身の力だ。俺がお前にしてやれたことなんていくらもねえ。いくらもねえどころか恨まれてもしょうがねえことしかやってねえんだ。じゃあ俺に少しでも悪いと思ってんならまた俺を子分にしてくださいよ。なあ、一応前ソープの桃源郷で生まれたんだっけな。ええ、そうらしいです。でもすげえ話だよな。俺にはその話がトラウマになっちまってる。え？夢を見る時があるんだ。夢ですか。ああ、40年前の大晦日、茜があいつが赤ん坊を産んでる場所は桃源郷なんだ。まさかがソープで。そんなわけねえのによ。やめてください、恥ずかしいっす。恥ずかしいことなんてねえ。お前は地に足をつけてしっかり生きてる。生まれた場所なんて関係ねえ。ありがとうございます。会いたいか、父ちゃん母ちゃんに。どうなんすかね、わかんねえっす。知らねえことがもう当たり前なんで。
苦労したんだもんな。俺が言えたぎりやねえが。夢で見る話だった。まったく不毛だな。見送りはここまででいい。また明日な、イチ。En vrai, il me donne presque les larmes aux yeux, ce jeu, quoi. C'est tellement beau, putain. Oh, il a manqué un câlin, quand même. Hi, Kasuga 1番 です. 今は出れないんで、メッセージをどうぞ。清流会の星野だ。カスガ、これを聞いたらすぐに電話をくれ。今朝方、荒川の死体が港に上がった。ああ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  Oh, j'étais tellement pas prêt. Alors ça, j'avoue, je l'ai pas vu venir. Oh non. Du coup, il lui a pas dit. Oh. Il a dû pleurer, ouais, j'avoue, grumpy, putain. Oh. Oh, la tristesse. Avec tout ça, le moment émotion, les retrouvailles et tout, et en fait, oh non. Oh, pas lui, putain. Franchement, je l'ai pas du tout vu venir. Alors, je pense qu'il y en a plein sur le chat qui l'ont vu venir. Alors, ouais, moi, j'étais pas du tout là-dedans. Ah, oh, moi, j'étais sûr qu'on le verrait jusqu'à la fin. Et limite, à la fin, il se fera peut-être tuer devant nous avec, du coup, son fils ou quoi. Mais, oh là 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 là. Enfin, John Maître, du coup. Mais ouais, ouf. Et ben voilà, impressionnant. Allez, on va stopper là. Pour le... comment ? Pour la VOD, évidemment, parce que le live continue. C'était Yakuza, encore une fois, chapitre 13 qui se... Enfin, chapitre 12, pardon, qui se termine. Chapitre 13 qui va pouvoir s'amorcer avec ce twist des enfers absolus. C'était trop bien. Je fais la petite pause, bien sûr, ici. On se retrouve dans un instant pour la suite de l'aventure. Et donc, à très bientôt sur YouTube. Pour voir un petit peu bah, pourquoi il y a eu tout ça, et d'où ça vient, comment... Oh là là, c'est terrible. Allez, je file. Terrible.